はじめまして、そうでない皆さん、こんにちは、ドクター正気です。スーパーマリオメーカー2やっていきましょう。ということでね、今回はね、なんとコラボということで、マリオメーカー実況者のね、りょうたゲームズさんという方とコラボさせていただきました。この方説明しますと、主に騙しコースの動画を実況されてる方で、すごいなって思うのがね、その投稿ペースがすごいんですよ。もうマリオメーカー2だけでも700本くらい動画出してんのかな。今マリメ2発売からだいたい500日くらいなんですけど、うん、もう1日動画1本以上もバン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 って出してるね。すごいね、エネルギッシュなマリオメーカー実況者さんで、その秘訣を教えてほしいな。はい、ということでね、その騙しコースをメインでやってるね、りょうたゲームズさん、騙しコース研究家というね、あの、異名を持っておる方でございまして。今回はね、このりょうたゲームズさんと騙しコースコラボをすることになりました。私、ドクター正気と、そしてりょうたさんがね、お互い、トロールコース、騙しコースを作って、お互いに遊ばせると。つまりね、僕が騙しコースを作って、りょうたさんが、遊んで動画にして。で、りょうたさんが騙しコースを作って、僕がこれから遊んで、そして動画にするという感じですね。はい、りょうたゲームズさんのね、コラボ動画と、そしてチャンネルはね、YouTube の概要欄に貼っておりますんで、そちらからぜひぜひご覧ください。というわけでね、早速やっていきましょう。はい、こちらですね。コラボ、正気の沙汰とは思えない騙しコース。騙しコースを600コース実況したりょうたが初めて作った騙しコースです。ドクター正気さん本気で騙します。そして、コラボありがとうございます。本当にありがとうございます。さあ、やっていこうか。クリア率が 0.53%。謎解きギミック。ワールドスキンか。ベストタイムはだいたい2分弱だってね。Wii、ちょっと待って！またんかい！つまりこれまずここで待機します。これでいいのかな？大丈夫よね。ちなみにこれは？あはは、危ねえ。危ねえな。他も？だよね。オッケーオッケーオッケー、わかってました。ドアが気になるね。ドアも気になるけど、ドアも気になるけど、土管も気になるなって言おうと思ってたんだけど、まあまあまあ、どうやら、手間が省けた。ちょっと待って、大丈夫か？オッケーオッケーオッケー、危ねえ。よし。というわけで、こっちだね。はい、入っていこうか。さて、3択、危ねえ。危ねえ。3択、いやーこれ真ん中と見せかけて、右。うわー、合ってた。ですよね。もうそう簡単には騙されません。スタート。騙されましたわ。騙されましたわ。まあでも今ので分かったね。うん。これは、ちょっと待って。危ね。左が正解。オッケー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 。いいねいいねいいね。さあ、ボム兵がボンってなって上行って、うん。よくいしょ。ほえー、よし。もう騙されんぞ。まずこれ左か？左だな。うわオッケー、落ち着こう。ちょっと落ち着こう。うん。やべ。ほっと。ちょっと待ってね。ちょっとま、捕まって、こうしておくか。ちょっと待ってね。右の隠しブロック出しておきたいんだよな。オッケー、オッケー、オッケー。ほいっと。よし。うん。この上はさすがにないよな。ちょっと、いやー、これ、降りて大丈夫？大丈夫だな。これ何？え？ん？んと？ちょっと待って。このガリガリの裏のブロック全部同じだよな。全部同じってことは、この4つの白いブロック全部音符ブロックか全部雲ブロック。つまりこれが音符ブロックってことは、ハテナを叩いてはいけません。さて、あそこを越えた先のことも考えないといけないね。これ今トゲがあったね。これ、ここを、ほいって越えた後、こっち、オッケー！よーし。いいね。さあ、土管入っていこうか。さて、ヒント？そこ？ほいって行った後、どこだっけ？ここか？ここだな？オッケー、ボムが来ます。よしよしよし。急げ。間に合うか？オッケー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 。ちょっと待って、怖いんだけど、これ大丈夫？これ巻き込まれない？巻き込まれる距離じゃない？これ。ああ、大丈夫なんか。ん？このドッスンは？左右、左右だな。うん。
大丈夫か？大丈夫か？ああ、大丈夫だった。大丈夫だったじゃない。大丈夫じゃなかった。でもちゃんとね、冷静になった俺の勝ちだ。真ん中？本当に？いやー、でもまずちょっと右も気になるんだが、なんかあるな。一応ちょっとこれ上は？うわー、ブラパじゃありませんでしたね。うわ、ちょっと待って、怖い怖い怖い。え？あ。やらかした。これ考えてちゃダメなやつだ。ちょっと待って、こっちはなんだ？多分これレールがあるってことはですよね。で、この後に、ですよね。はい、ただいま。というわけで、こっち行って、で、急いで、急いで、オッケーオッケーオッケー。これ、キノコいるのかな？どうなんだ？いるのか？いらないのか？どうなんだ？まず入ってみようか。さあ、どうでしょう？いらねえな。はい、ってことは、もうこのキノコ取ります。キノコ取ります。ダメージ受けて入ります。これでいいんじゃなかろうかと、オッケー。よし、まずは中間ゲット。これどうなんだ？んー、チョロップ。どうなんだ？まあ、ちょっと、地道に、始末していくか。他は？これもチョロップ。なるほど。他のハテナも気になるんだよね。それもチョロップ。なるほど。なるほどね。これワンチャン全部チョロップ説ある。これもチョロップ。なるほど。なるほど。これは？それもチョロップかい。どこまで行ってもチョロップですか。じゃあこれは ?64、64、64の音楽が流れたけど。さあ。これもしかして死ぬしかないやつか？死ぬしかないやつくせえな。No! おー、なんか鍵手に入った。え？ん？つまり分かったぞ。これでまず、チョロップ出します。で、チョロップこっちに持ってきます。いや、危ねえ。危ねえ。でだ。これを、ちょっと待って。普通に登らせてくれ。これをこっちにこっちに誘導Cの鍵取りの OK。これどうなんだ？オンオフは叩いといた方がいいのか。まあこういうのは叩いといた方がいいよな。さあ入って、叩いちゃダメ。いや、叩いていいやつだこれ。OKOKOK。あれこれやらかしたやつだよ。やらかしたやつやな。ですよね。いやー、なかなか死なしてくれないやつだな、これ。早よ死なしてくれ。早よ死なしてくれ。早く死なしてくれ。オッケー、ただいま。まずこれは、スターが切れるまで待ちます。スター切れるまで待って、で、パックンを倒せない状態になって、ここでダメージ食らいながら行きます。これで、どうすればよかったんだこれは。こう行きます。急ぎます !OK! そういうことか。よしよしよし、よかった。いや、これはどっちだ？うわぁ！ちょっと待って、俺はさ、今さ、このドッスンの上の一方通行のとこ行くのか、土管に入るのかの話がしたかったんだけど。話をしようとしているところにあなた割り込まないでください、ドッスンさん。さて、一応これ出せるだけ出しときたいんだけどな。結構あるな。結構張り巡らされてるな。ちょっと待って、この先は？この先もか。なるほど。じゃあこれをこうやって、この土管は入れるか。入れる。左、いや、これは右。ですよね。ですよね。よーしよしよしよし。考えろ。これまずスターだよね。だよね。オッケー。で、これ上はいけないか？いけないか？いけないのか？じゃあまあ入るか。はい、ノー！待って、もう一回冷静に探すか？これ。もう一回冷静に、この上はいけない。この上もいけない。あ、いけた！オッケー！ここか！よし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 。よし。で、この上もだよな、だよな、だよな。ちょっと待って、急ぐ！で、ここ。まず3番目。オッケー。で、こっからの、ほいっと、よし、これ間に合うかどうなんだ。いけるよな。いけないんかい。じゃあもう真面目にこっちの土管入りますか。こっちブブー言われたよ。え、いや、いけるんじゃないのこれ。うえ、足りねえじゃん時間。
え、あれ間に合うのかな？ちょっともう一回やってみていいか？ちょっと急こう。ほっと。あ、このタイムロスすらダメな気するぞ。大丈夫か？いや、いけるわ。いけた。オッケーオッケーオッケー。いや、怖え、これ。いや、怖すぎんだろ。はい！はい？え？あれ？ダメか。ほい！んー、ノー！え？これ上、あー、いけた。よかったよかったよかった。大丈夫よな？大丈夫よな？これ上、ちょっと、んー！うわー、好奇心は猫をも殺す。オッケー、もう絶対上行かねえ。これでいいんだろ？これでいいんだろ？よし。いや、いかにもなやつ、もう、いかにもなやつだけど入っちゃう。さあ、こっからはノー言われた。え？ちょっと待って、待って待って、待って、なんか、いや、これ絶対死ぬしかないやつでしょ。俺知ってるよ、これ。俺知ってるよ、これもう死ぬしかないやつでしょ。俺知ってるよ、これ、ねえ。ねえ、これどうなる？あ、いける、いけるよね。ループ入ったオッケー、もう入らんよ。ちょっと待って、これもしかして上になんか第3の正解とかはまあさすがにないか。うん。ちなみに第3の正解がね、なんで俺そういうこと考えたかっていうと、うわ、第2週間だ、やったね。まあ、りょうたさんの動画で俺の騙し構想を見てくれたら嬉しく思います。さて、それはそうと。それはそうと、これは、まず考えてみよう。ブラパブラパブラパ。そう、真ん中ね、オッケー。オッケーでございます。あ、ちょっと待って。これなかなか死ねないやつ来た。オッケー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 。よし、これで、オッケー。よし。で、ちょっと待ってな。こういうのは大体真ん中がアウトなんだよな。真ん中がアウトなんだよ。ほらね。知っとりました。さて、なんかいかにもなピンコ。まあ、まずはね、動画のために、あくまで動画のために、撮ってみよう。うん。死ぬしかねえや。というわけで、普通のコイン、こっちだね。オッケーオッケーオッケー。ちょっと待って、なんか見えるよ。なんか見えるよ。何なんか見えるよね。なんだろうな、それ。ちょっと待ってな。ほい。パウだよな。そういうことか。あれか、このパウを持つことで、あのパウを掴んじゃってツタを掴めないってやつ。だからこういう感じにちょっと工夫すればオッケー。なんら怖いことはない。ん？いや、そりゃないってねー。あれ？あー、うおー。なにこれ？ちょっと待って。これ面白いの考えたな。すげー荒ぶってる。いやー、これは動画映えだわ。あー、もう、ごちそうさまです。というわけで、もう、直進、これでよし、オッケー。よーし、オッケー。いや、怖え、これなんだ、これ。この、多分この3つのうちどれかにキノコがある。これは違う。これ、外れ、外れってことじゃねえか。これ、キノコ、オッケー。よーし、まあ、なんかブラパとかが、そこにいるんかい。オッケー、ただいま。ただいま。さあ、これでよしと。うん、オッケー。いや、ちょっと待って、下の情報を見よう、下。こういうのは大体ね、こんな感じで、ほい。あれ？あ、これはあれか。あ、R、ジャンプボタン押しっぱだとなんか死ぬもんだと思ってたけど逆か。R ボタン押さないとダメだったか。さて。というわけで、ここ ZR 長押しで、ほい、ほい、ストップ !OK! わかってましたよ、それくらい。あ、これ高さ足りるか？これ。足りない説ない？これ。多分、だよねー。わかってたよー。わかってたよ、ちゃんと。はい、オッケー。さあ、もう、どういうこと？おい、これ、急いで、普通にビビらず行けば問題ない。よし。いいんじゃないか？ん？よくないんじゃないか？ちょっと待って、なんかすげえ嫌な予感するぞ。あれ？あ、いける？ん？あれ、ゴールじゃね？あれ、ゴールでは？ん？ん？正気、ありがとうございます。いや、じゃなくて、もしかして、これは、
なかなか死ねないやつではなかろうか。いや、これなかなか死ねねえやつだな。いや、多分これね、流れに乗っていけば、ほいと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 、いける。いけなーい。いかれへんのかーい。ほい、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 オッケー。オッケー。何がオッケーやねん。よし、ただいま。ほい、オッケー。これでいいんじゃないか。さあ、ここ入る。入った後、ここでダメージ食らいながら、急いで急いで。ジージー、本当に、あぶねえ、あぶねえ、びっくりしたわ。うわ。油断大敵。ほい、よし、よしじゃねえや。え、むずくないか。むずくないか、あそこ。またここかよ。ほい、よし、オッケー。はい、ただいまー。はい、ただいまー。さて。さあ、こっから、ここで、ビビるなよ、ビビるなよ。よし。これで、オッケー。ありがとうございました。よっしゃ。いやー、めっちゃね、もう、騙しのね、量が、すごくて。もう、シンプルイズベストって、もう、単純な暴力で殴りかかってこられた感じだった。いやー、騙された。楽しかったです。ありがとうございました。はい。これがね、りょうたさんの騙しコースです。一方でね、僕の方は、先ほども、動画開始時にも言ったっけ言ったっけ言ってないっけまあ、りょうたさんの動画の方で、おそらく、ご覧いただけると思います。ですのでね、ぜひぜひ、りょうたさんの、チャンネルも登録してくれると嬉しく思います。そしてね、りょうたさんから来たという視聴者さんはね、本当にありがとうございます。今回の動画ね、良かったと思っていただけたら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。またツイッターもやっていますのでね、フォロー待ってます。はい、また次回お会いしましょう。バイバイ。